こんにちは、服飾探求家のこよなくです。今回のこよなくおっさんず趣味チャンネルは1900円のオックスフォードボタンダウンシャツの代表ユニクロと米国製の老舗シャツメーカーインディビジュアライズドシャツ2万5000円の比較を行っていこうと思います。こちらの奥にあるやつですね、この2点です。インディビジュアライズドシャツ1枚で、ユニクロのシャツ13枚分シャツが購入できます。果たして13倍のお値段の差はあるのでしょうか。あるとすればどういった点なんでしょうか。そういったところを探っていこうと思います。ではどうぞ。まず1点目です。生産国の違い、生地を作っている、縫っている、国が違う、人が違う点です。米国人によって米国で植布された生地を使って、米国で調達した副資材を使って、米国人によって米国内で縫製された、中国人によって中国で植布された生地を使って、中国で調達した副資材を使って、中国人によって中国内で縫製された、この2つどちらが高いと思いますか。もちろんアメリカです。ではなぜアメリカの方が高いと思うのでしょうか。アメリカ、米国の労働者の平均年収どれくらいかと申しますと568万円、日本円に換算してそれぐらいです。一方中国はなんと750万円、実はアメリカよりも高くなっている状況ではあります。ですがこの数値というのは中間層と言われているそうで、その下の層が階層がありまして、一般的なサラリーマン層は平均年収が大体250万円、さらにその下の農村部低所得者層に至りますと平均年収が100万円といったところで、平均年収で650万円の差が中国ではあります。中国の縫製工場は海岸線よりも内陸に移っています。そちらの方が農村部や低所得者層の確保がしやすいからです。こういった所得の違いが縫製工賃に大きく関わってきます。2つ目に配送費用があります。米国から日本、中国から日本、輸送費用も関税もかなり違ってきます。船で送ろうが、航空便で送ろうが、太平洋をまたぐのと日本海を渡るのでは時間的にも大きく異なります。ここでは距離的に地理的に近い中国の方が利点があると言えます。こういった地域性が1枚の服に関わる費用に大きく関わってくるということです。3つ目、生産ロットの違いです。工場の大小を問わずロット、つまり生産数が大きくかかってきます。同じものをたくさん作る方が1着あたりに関わる時間が短縮され、作業も単純化、工員も作業に慣れてほどまりが良くなります。工場管理者としては安定した発注があれば工場をずっと回していけるので、解雇また雇用の無駄な出費がないので、そういったところでも費用が低減されます。逆に少量生産だと大量生産とは全く逆になるので、1枚あたりの費用が大きくなってしまうというところです。4つ目、パターンの違いです。ユニクロのボタンダウンシャツは結論から申しますと直線を多用したパターンです。おそらくCADでかなり効率的なパターン取りをしていると思われます。効率的なパターン取りをすることで1ターンあたりのできる着分を多くすることができます。1センチの幅の違いでも何万何十万着と作れば、結果として何十何百着単位の違いが出てきます。一方で人間の体は直線といったところはありません。曲線の連なりです。平均体型をもとに直線的な パターンの多様で作られたシャツは、中肉中背の人はそれなりに見えますが、例えば太った人はそのまま太ったとか、体型がもろに出る可能性があります。ユニクロを着てなんか似合わないなと感じた人は、そういった体型的なギャップを埋めるようなパターンになっておらず、イメージに合っていないと思われます。一方インディビジュアライズシャツはバックヨークは曲線で、生地の使い方が効率よりも体型に合わせた形になっております。効率を取るのか体型を取るのかの設計思想が根本的に違うのです。ではどれくらい違うのか計測していきましょう。はい、それではどれくらい違うか計測してみました。数値はおそらくここら辺にの、あ、ここか、ここら辺か、ここら辺に載せてると思います。左
平置きの実寸はこんな感じでした。総丈を見ると4センチぐらい差がありますが、インディビジュアライズドシャツはパンツインして着ることを想定しているため、丈が長いです。一方ユニクロは出してもインしてもどちらでも対応できるギリギリの丈感かなというふうに思います。身幅なんですけども、ここですね、ここの身幅なんですが、インディビジュアライズドシャツの方が1センチ広いです。一方で肩幅、ここからここのとこですねは 2.5 センチくらい、インディビジュアライズドシャツの方が狭いです。袖筒に対して高低差があって、より曲線に角度をつけたパターンになってますね。ここの角度ですね、ちょっと見づらいかな、分かりづらいかな、はい。じゃあなんでこんなに角度つけてるかっていうと、腕の動きを良くするためにこれだけの高低差をつけてるといったところがあります。ユニクロはここの高低差はそんなにないですよっていう感じです。はい、ではどちらが良いかというと、最終的には個人の価値観によります。ほぼ全国で購入できて安価で、ボタンダウンシャツだったら何でも良い、体型カバーも気にしないというのであればユニクロ、米国製で買い、パターンが良くて他の人と被りたくないならインディビジュアライズシャツという結論になるかと思います。個人的にはインディビジュアライズシャツは好きなんですけども、対応年数だと考えた時に、欲しい時に欲しい型番がなかったりした場合は、ユニクロで十分かなって思います。ただユニクロで唯一納得できないというか、ちょっと洋服オタとしては残念だなと思うのはボタンなんですね。ボタンが安っぽいというか安いんですよ、1円もしてないですね。そこら辺は買えちゃえばいいじゃんっていう話なんですけども、そこがオタクとしては許せなかったりします。ユニクロ、インディビジュアライズシャツどちらを買うにしても、今のトレンドはビッグサイズでして、インディビジュアライズシャツですらビッグサイズでの展開をしている昨今、流れに乗ってビッグサイズを着るのも良いんですけども、定番アイテムですので、ぜひご自身のジャストサイズを知ってジャストで着てほしいです。オンオフで対応できて、子供から自分のようなおっさんまでそれなりに見える数少ないアイテムですので、はい、ということで、今回の比較動画いかがだったでしょうか。面白いと思ったらぜひいいねボタンとチャンネル登録をお願いします。服飾探求家小柳でした。それではまた、バイバイ。